では、だんだんね、暗いところに入っていきますが、こちらが検査ピットと呼ばれるところです。足元、普通の地面より若干深くなっています。じゃあ、なんで深くなっているかというと、電車を走るための機械っていうのはほとんど下にあります。それを、検査するためにピットというのは深くなっています。検査する係の人は足元ですね、下から、電車の機械を、見て点検をしています。こちらのヘッドピットでは1週間、1ヶ月、3ヶ月ごとそれぞれ点検する箇所を、毎日電車を入れ替えながら行っています。そして安全に時間に遅れないよう、時には部品を交換したり調整したりしています。電車を走らせるために欠かすことのできない検査や点検をこの場所で行っています。それではですね、この先、洗車機の方に向かいます。今度はですね、洗車機は、動かして通ります。で、この電車もこの1日の間で本当もう何回もこの洗車機通ります。なので本当に新しく走り始めた電車なんですが、さらにピカピカになりますのでね、しかも黄色いんで、すごいさらに目立つんじゃないかなって思います。はい。じゃあ、なかなかちょっと後ろ方見づらいんですが、前の方ですね、見れる方ご覧ください。この先洗車機が動きます。そうしますと、前の方ですね、視界が、水のしぶきになります。で、その中を洗車機は入っていきます。それでは洗車機に入ります。あっという間に通過してしまいますので、そのまま回してください。で、すみません、扉付近の方ですね、すみません、扉付近、水が落ちてしまいますので、扉付近で見学の方、できるだけ座席側の方に行っていただきますようお願いをいたします。今電車機両側通ってます。まもなく全部一回抜けます。はい、じゃあ数万通過しちゃいましたね。では今ね、なかなかうまく見れなかった子、もう一回通りますので、もう一回ですね、通ります。で、また電車も行きますので、手すりとか捕まってください。手伝っている子、手すりとか捕まってください。ご協力をお願いいたします。ちなみに、電車の電車は1週間に1回、車両の点検の時に行っています。今回は水のみで洗車をしておりますが、この洗車機、洗剤も出ます。普段は洗剤で汚れを落としてから水で流しています。で、電車のお顔のところ、正面はですね、洗車機では洗えないものですから、そこについては作業員がブラシなどを使って洗っています。で、1ヶ月に一度は洗車台を使ってプロのお掃除屋さんにワックスコーティングをかけてもらっていますので、赤電の電車、比較的すごい綺麗な電車になっていると思います。ではね、今洗車機通っております。もう一回じっくりよく見てみてください。では、あっという間に終わってしまいましたね。皆さん、楽しんでいただけましたでしょうか。ドレインフェスタの間、まだ洗車機体験の電車は何回も動きますので、また来たいよという方は何回でも来てください。お待ちしております。じゃあ、この先ですね、洗車機体験終了となります。先ほどご乗車いただきました2番線ホームまで戻ります。一旦こちらの体験は終了となります。本日のトレインフェスタでは、普段入ることのできない車両工場から1番線ホームの向こうに見えます駐車場のスペースまで、さまざまな展示催し物がございます。休憩するスペースや飲食店もございますので、ゆっくりお楽しみください。
またですね、2番線隣に止まってますナオブラ号の電車では運転士車掌体験をやっております。どうぞそちらの方もご覧ください。なお、沿線電車なんですが、今年でですね、開業してから110周年を迎えております。110周年の、写真や、歴史等路線の変遷も予約してますのでね、どうぞ、こういうところも展示してます。合わせてご覧ください。それでは、間もなく2番線到着となります。それでは、ご乗車いただいた時と同じ扉が開きますが、まず、係員がスロープをかけます。係員の合図があるまでお待ちいただきますようお願いをいたします。では扉が開きます。扉